お疲れ様です、マーチと申します。今回は皆さんお待ちかね、あの激レアカマキリが生まれたよというご報告動画となります。いやいや別に待ってはいなかったよというコメントと、あの激レアカマキリとか名前伏せてるけどタイトルに答え書いててくさというコメントは控えてほしい。たまには人気 YouTuber っぽく振る舞わせて、登録者3000人にも満たないけど、チャンネル登録お待ちしております。ということで、もったいぶらずに早速今日の主役を見ていただきたい。今回我が家で誕生した激レアカマキリはこちら。あれ画面切り替わってる、これ変わってなさそう、はあ、あ、じゃあもう一回いきます。今回我が家で誕生した激レアカマキリはこちら。来てる、あれおかしいな。え、ちょ、スタッフちょっと、何、あ、もうすでに画面に登場してますよって。あ、本当だ、皆さん気づきました。カメラさん寄ってください。小さ、体が言うことを。こちらが生まれたてほやほやの激レアカマキリだ。種類はタイトルにもある通りで、日本在来種のヒメカマキリという種類。成虫になっても体長は3センチほどで、他の種と比較してかなり小さめ、故に生まれたてはびっくりするぐらい小さい。どうですか皆さん、この小さくて愛くるしいボディ、かわいいでしょう。でもここでこんな疑問を持つ人もいると思う。あれ、私のヒメカマキリとだいぶ色味が違う。そうなんです、よく見てください。これがある程度成長したヒメカマキリ、体色は赤茶色から焦げ茶、この辺のイメージ。でも生まれたてははい真っ黒、一瞬ん、これカマキリって思ってしまう風貌ですよね。そう、これがヒメカマキリの特徴であり、彼らなりの賢い生存戦略なんです。そしてこの一見カマキリとは思えない体色にどんな意味があるのかというと、よく言われている説としては他の生き物への擬態です。さあ皆さん、シンキングタイム。このヒメカマキリは一体何に擬態しているんでしょうか。はい、正解はアリです。厳密にはアリに擬態しているんではないかという説が濃厚というところで、それを聞くと、カマキリの方がアリより強そうなのになんでわざわざ擬態してるのという声も聞こえてきますが、いなと言いたい、決してアリを舐めてはいけない。確かにある程度成長したカマキリとアリを1対1の差しで勝負させたらカマキリが勝ってしまうかもしれない。ただしアリの強いところは仲間と一緒に、それもものすごい数の仲間と連携して獲物に襲いかかるという習性。皆さんも一度は見たことあるはず、アリが大群で何かを捕食運搬している姿を。この習性こそ多くの生き物から恐れられているゆえんです。種類によっては人間をも死へと追いやってしまうこともあるほど。故にヒメカマキリ自身もまだ体が小さく弱いうちはアリに擬態をしてなんとか捕食者から見逃してもらおうという魂胆。でもこれは非常に賢いですよね。だって他の日本在来カマキリは生まれた瞬間からカマキリ感がすごい出てて擬態する気があんまりない感じ。あ、カマキリ、こっちもカマキリ、あっちにもカマキリ、バレバレだから日本のカマキリの中では一番この辺は長けてると思うね。で、一応世界のカマキリに目を向けると同じように小さい時だけ擬態する種類はいて、有名どころではハナカマキリ、彼らは確か差し亀に擬態していると言われています。生まれたては奇抜なオレンジ色、絶対カマキリには見えない風貌。ハナカマキリも将来的に飼ってみたい。そう考えるとハナカマキリ科に属するカマキリは擬態が得意な種類なのかもしれないですね。ちなみに日本ではヒメカマキリとサツマヒメカマキリがハナカマキリ科に属します。で、あとこういった擬態も含めてではあるんですけど、私がヒメカマキリに持っている印象としては他の種のカマキリよりも賢いなっていう印象で、ここで言う賢いっていうのは生存するためにあらゆる策を講じているということで、それは先に紹介した擬態に始まり、すぐに飛んで逃げるか死んだふりまでできてしまうというね。このタイミングで逃げてもすぐ捕まってしまうかも。じゃあ死んだふりをしてピクリとも動かなければワンチャン逃げれるかみたいな感じ。すごく知的。あとヒメカマキリとウリ2つのサツマヒメカマキリに関しても、基本的にヒメカマキリと全く同じ生態にもかかわらず唯一越冬をするという生存戦略を取りますよね。これはあっぱれだって、唯一自分だけが越冬できたら他の種のカマキリと争わなくていいよね。同じ樹状性の腹広とかもバッティングしなくていいし、春先に成虫になれば他の捕食対象の昆虫たちはまだまだ小さくて自分よりも弱い昆虫ばっかり。これはすごい。枯れ葉がもうツルンツルンです。脇腹痛え。
そしてここからは前回の動画で登場した寄生されたヒメカマキリの卵のその後についてお話ししていきます。ちなみに前回の動画を見ていない方はぜひそちらも見ていただければと思うんですが、簡単に動画の内容をまとめると、野外採集したヒメカマキリの卵がナガコバチという昆虫に寄生されていたよという内容の動画でした。で、あの動画を撮影した後も一応その卵を保管はしていたんですね。そしたら寄生バチが出てきてから約2週間後になんとヒメカマキリのベビーが数匹生まれてきました。よいしょ。ちなみにさっき紹介した子に関しては昨年自宅でペアリングさせたヒメカマキリの卵から生まれた子で、こっちは寄生されてた卵から生まれた子たち、そして寄生された側から生まれたのは合計8匹でした。やっぱり寄生されていた分本来生まれるはずだった数よりかは少なくなってしまいましたね。いやでも少なくなったとはいえ生まれてきたのはすごく嬉しいですね。待った甲斐があった。でもやっぱり卵に寄生する昆虫も賢いですね。たとえカマキリの卵に寄生したとしても、その卵内の個体を全滅させてしまうと、結局次に自分たちが卵を産みつけるときに、あれカマキリの卵ないぞ、あそうだ私たちが全滅させたからか、ポンコツとなるわけなので、結局自分たちの首を絞めることになるわけですね。なので寄生はするけど全滅はさせないという絶妙なバランス感でつなぎ止めているんだなというのがここからわかりますよね。やっぱり何事もバランスが大事。痩せすぎてもダメ、太りすぎてもダメ、ちょうどいいバランスで過ごしていきましょう。ということで今回の動画は以上となります。このチャンネルではカマキリ好きがカマキリ好きのためにカマキリの動画を発信しておりますので、カマキリ好きの方はぜひチャンネル登録をお願いいたします。またカマキリ関連のオリジナルグッズも販売しております。買っていただけますと今後の活動の励みになります。では今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。